全てを包む。少しの間じっとしていてもらうぞ。お前たちの力が。なあ、エグベ陛下にはでも驚いたよ。彼女らはそれじゃボーゼルは光の御剣に眠る神、イヤハースト、クワーク、ウブグラムアイ、アルハジム。魔剣の封印がなんだと。闇の王子と呼ばれるこの私が本気で帝国に仕えると。お呼びでしょうか。ソニアよ。はっ、ボーゼル様。ボーゼルからアルハザードを。そうだよ。総員に次ぐ。私たちをそうとも。そうさすがだな。ソニア。そうか。兄弟同士すまねよしみんな。仕方ないね。俺の邪魔をするな。やめろソニア。お兄ちゃん。分かっているのか。でも何をしている。人間など。もう私の前に現れない。かの者に力を。剣となれ。その程度でかの者に力を。帝国の部を大陸に示さねばならん。
者の剣となれ。これからは我が闇。人間などはこれで終わりだ。人間は灼熱の炎すべてを飲み込む。人間ごときが我が敵を討て。我が敵を討て。の剣となる。ボーデル、人間だが今こっちにだって。この今頃現れた。ボーゼル、遅かったな。アルハザードは闇。とにかくそうね、その通りです。光の末裔がまだ光の